大宮は、大阪市東淀川区大道南に鎮座する神社。旧正で、大宮神社とも呼ばれる。古くは、蔵王権現、五頭天皇、大宮大権現、大宮大王神と呼ばれた。日本初期に、安官天皇がしばしば当地に行行、牛を放牧して、土地の発展を図ったとあり、後にその遺徳を忍び地主の神、祖三、なる命の社に採取したとされるが定かではない。 また、大正大阪風土記によれば、聖徳大子は、はじめ四天王寺を当地に計画したが、洪水が多いため今の天王寺に混流されたと、記している。淀川の改修に伴い境内地が水没、または河川時期となるため、明治33年に、淀川右岸の包みに面した場所から潜座され、現在地に至る。潜座前は、杉松の大樹があったとされる。 淀川を遡上する船はこの森を目標に進み、東大の代わりを成しており、大宮大明人とも大宮大門源とも、称されていた。また、七地の大半が河川敷となるかまたは川に沈み、残った地も淀川の右岸と左岸に分断されることとなった。その後昭和46年に、淀川左岸の旭区の町名変更に伴い、七地の橋、寺町、豊里町、 とよさと三番町が、大芝市、大宮、中宮の、行方のと同じくなり、七の境目は、不鮮明となった。大阪市に編入される大正14年まで、境内のあった土地は、西成郡とよさと村天皇寺象と称され、七であるとよさと町の名も、大の別称とよと耳の王子によるとされる。ありがとうございます。